おさ,さあなあの調子じゃしばらく降りてこねえだろうはいはいうん親父何だコンクールのことでえなに何か言っただろううん 中学の時もそうだったけどよなんであいつにきつか当たんだよ確かにエナは親父の思うレベルには届いてないかもしれねえけどだからって画家は孤独だ孤独時には誰にも見向きされなくとも吐き続けなければならない後の巨匠であってもだましてやなりわいとするのは簡単なことではない 生半可な努力と才能では本物と渡り合うことすらできないだがそれでも画家になることを望むならば生涯もがき苦しむことになるだろう、うん、技術の話だけではない俺はその苦しみをエナが乗り越えられるとは思えないとても過酷だからな俺は一人の画家として それを伝えるべきだと思った親父の言うことはわかるどんな世界でも才能がない奴は才能がある奴の何百枚も努力しなきゃならねえその辛さは俺も少しは知ってるそれにエナはああいうやつだし今のままじゃ厳しいって思うのはわかるでもよ 今のエナが欲しいのはもっと単純な言葉なんじゃねえのか何エナは親父と一緒で絵が好きなんだよ好きなことで才能がないって言われたら傷つくのは当然だろう。画家としてじゃなく父親としてもっと単純にあいつの絵を見てやれよ 静かだな。このまま、消えちゃいたい。え、歌が、聞こえる。なんだろう。うミクの声じゃないし、歌詞も載ってない。ただのメロディーなのに。すごく、 胸に響く…優しくて寂しくて痛いもう忘れたいのにでもこのイラスト色が汚いねあのねこの色はドロッドロした感情を表現したいからあえてこういう色にしてるのそうなんだよくわからなかった それ落ちようかなあとは細かい手直しだけだしじゃあ僕もえななのイラスト見たら落ちようっとまだ完成してないからダメ私は絵のことは詳しくないしアドバイスはできないけどえなの描く絵は好きだよだから頑張って声 こっちの方からかなああれってバーチャルシンガーのリンでもどうしてここにいるのミクの他には誰もいないんじゃなかったのリン 君かえなはじめまして。私はミンだよ。えは、はじめまして。っていうか、どうしてここにいるの今まで世界には、ミクしかいなかったのに。聞こえたんだ。あの子たちの願いが。えだから歌ってたの。君に、 この歌が届くように私に届くようにそんなの、頼んでない。私は、もう絵のことなんて忘れたいの。どうして描いたって、悲しくなるだけだから、誰も見てくれない。もし見てもらえても、誰も認めてくれない。 えなだから全部忘れたくてもうどうでもいいと思って世界に来たのになのにリンが歌うのを聞いたらいいのかよ大事なものなんだろ後悔すんじゃねえのか <laughs> 私だって私だってやめたくない諦めたくない だけど、もうこれ以上頑張ったって意味ないじゃない誰にも認めてもらえないなら私の絵は存在してないのと同じなの本当に誰かに認めてもらえないと君の絵は存在しないの。<laughs> でもそうじゃないと描き続けられない。 本当は、私だって。君がそう思うなら、そうなのかもしれない。けど、きっと、あの子たちは、そう思ってない。は<っ>だから奏でたちは、この歌を、私たちに託したの、えなに、気づいてほしくて。 奏がていうか、気づくって何に本人に聞いてみたらえ、でも。もし、あの歌を聴いて、何か感じたなら、奏たちに会いに行ってほしい。あの子たちは、いつでも帰りを待ってる。